ノエル。これが予言された運命。解放者を殺せば新しい世界が誕生する。ユール、そうか、新たな世界でユールと再会する、そう夢見てきたんだな。夢じゃない、この手で実現する未来だ。俺が解放者を倒せば世界は生まれ変わる。今度こそやってみせる。俺は一度失敗したんだ。あいつに勝って世界を救うと誓って挑んだ敵がいた。でもそいつを倒したせいで逆に世界を壊したんだ。あれで世界にカオスがあふれ崩壊が始まったんだ。俺がこの世に滅びを招いた。だけどスノーは俺を責めなかった。ホープは人類をまとめてカオスに立ち向かった。もちろん俺も一緒に戦った。でもどうにもならなかった。俺が引き起こした災いがもうすぐ世界を終わらせる。あの時の過ちを悔やみ続けてもう500年だ。ノエル、世界の崩壊はお前の過ちじゃない。責めを負うべきは私の方だ。誰が悪かったなんて過去の話はもうどうでもいい。俺はこれでも先を見据えてる。あの予言は明日への可能性を見せてくれた。ユールが待っている未来だ。あんたに恨みはないけどさ、予言通り死んでくれなんて勝手な話だよな。だけど死んでもらう。俺はもう500年前、とてつもない罪を犯してるんだ。あんたを殺して罪が一つ増えても、構うものか！それが全力か。神様に授かった解放者の力か。神に与えられた力か、それとも人を捨てた力かな。私はすでに人ならざるものだ。人ならざる、人でなしかよ。そうかもしれないな。私はこれまで数えきれない命を奪ってきた。まともな人間なら罪の意識に潰されているだろうが、こうして歩いている。もう一度セラに会いたい。そんな身勝手な思いだけで戦い続ける私は多分人でなしなのだろう。お前は違うな、ノエル。世界に未来をもたらすためでも、ユールに巡り合うためでも、私を殺す覚悟がない。お前はまともな人間だよ。たとえ世界を救うためでも誰かを殺す理由にはならない。心からそう思っているから、お前に人の命は奪えない。戦っても無駄、そう言いたいのか。そうだ、時間の無駄だ。世界に残された時は限られている。お前と遊ぶ暇はない。邪魔をするなら切るだけだ。ふざけんな。あんた本当にライトニングかよ。ただセラを救いたいだけの機械のような存在だ。お前を憎んでもいないのに、目障りというだけで殺そうとする人でなしだ。じゃあな、ノエル、死んでユールに会うがいい。そうだな、会いに行く。でも生きて会うんだ。ユールが待つ未来、予言が約束した未来は俺の手で切り開く。あんたを倒して切り開くんだ。予言が約束した未来、私を倒し手に入れろ。再生を導こう。
お前が夢見た未来は消えた。狩人が解放者を撃つ予言が崩された以上、その先に示された未来も実現はしないだろうな。勝手に終わらせるなよ人手なし。いいから待ってろ、もうすぐぶっ殺してやる。ああやってみせろ。ユールが待ち望んでいる。あんたの血にまみれた手でユールを抱きしめてやるさ。分かってるって。あんたを殺して未来を掴んでもユールが喜ぶわけがない。そんなこと鼻から気づいてる。気づいてるけど手遅れだ。なぜ殺さなかった？ユールが彼女ならそうすると思った。ユールには未来を見る力があった。見たくもない残酷な未来を見て命を削られていった。多分自分がいつどう死ぬかも見えていたと思う。それでもあいつ生きたんだ。ひどい未来が終わりが見えてるのに精一杯笑ってさ。それに引き換え俺が未来を知ったらこのざまだ。予言に取りつかれてあんたを殺すことばかり考えていた。こんな俺なんかに会いたくないさ、あいつは。だが壊してしまったら。この方が未練がない。予言は果たせなかったんだ。ユールにはもう会えない。今何か。ユール、導きに従ってあなたの魂は未来へ行ける。もうすぐ会えるよ、会える。許してくれと言うつもりはない。俺はあんたを殺す気でいた。私がそうさせたんだ。500年の間積み重ねた思いを
解き放ってほしくて追い詰めてしまった。その償いはする。ユールの言葉通り、お前を未来へ連れて行く。全てが生まれ変わる新しい世界だ。それは神が作る楽園なのか？そうじゃない。当たり前のように生きて暮らす人々が力を合わせて築く世界だ。居場所はないな、闇の狩人には。約束、新しい世界が始まるまでに闇とは縁を切っておく。必ずだ、約束する。ライトさんは彼の気持ちを読んでいたんですか？どうやって予想したんですか？予想ではないな、信じてかけただけだ。ノエルなら自分で答えを出してくれるとな。ちょこちょこ、解放者様、何か用ですかい？デッドデューンは広大な砂漠。
ヒールが足りなかったら。誰か探してるのか。え、あ、はい、友達を。この人混みではぐれたのか。みんな消えちゃったんです、6羽いっぺんに。6羽。ああ、飼っていた鳥にでも逃げられたのか。飼ってたんじゃありません、一緒に育った仲間です。私、本当はチョコボなんです。なんだと。私、ウィルダネスの農園で生まれたんです。プリムローズっていう黄色い花の名前をもらって、同じ小屋にいっぱい仲間がいて。ちょっと待て、確認させてくれ。お前の正体はそのチョコボだと言いたいのか。そうです、ウィルダネスの農園で6羽の仲間と一緒に育ちました。だけどある日、ユスナーンに引っ越すことになったんです。みんなで貨物列車に乗せられたんですけど、途中カオスに流されて。仲間とはぐれたというのか。ええ、6羽の仲間は消えていて、しかも私はどういうわけか人間の姿になってたんです。それでチョコボの集まる場所で仲間を探していると。そうなんです、みんなどこに行ったんだろう。ずっと友達でいようって約束したのに。そうか、かわいそうにな。お願いします、もし友達に会ったら伝えてください、私が待ってるって。探してみよう。念のため聞くが、友達はここにはいないんだな。はい、あんな立派な大人じゃないです、まだみんな小さくて。ひなチョコボか。ホープ、探せるか。センサーで直接は無理です、迷子のチョコボがいないか市内の目撃情報を当たってみます。出ました、転送します。ちょうど6件か、少なくとも数は合うな。お願いします、どうか6羽の仲間を探して。自分はチョコボだとか言い張ってましたけど、ライトさん、まさか信じてるんですか。信じるはずがないだろ。ですよね、ならどうして手助けを。気の毒だからさ。どうにかキャンディーちゃんとお近づきに、いろんなことを話。派手派手で気持ちいいね。おお、キラキラが、あ、ピコピコーっと来ました。またひらめきましたよ。ちょっと着替えてきます。覗いちゃダメですよ。どうですか今度の格好は。だいぶ派手に。ああ、かなり人目を引くな。これなら客も注目するだろう。でもまだお姉さんのようなオーラは。あれをこうしてアレンジして、お姉さん大変恐縮なんですけど、もっともっと集めてきてくれませんか。究極のファッションがあと少しでひらめきそうなんです。お願いします、お姉さんが頼りです。さーて、はぁ、はぁ、ビビビビビコーン、究極のひらめきが来た。というわけでファイナル着替えタイムです。期待してしばしお待ちを。ここまで派手でいいんだって気がつきました。そうだな、なんだか頭がクラクラするが、目が離せなくなったのは確かだ。まあそのインパクトはすごいな。ああ、か
感じる。たくさんの視線を、みんながうちを見てくれてる。さあご覧ください、究極のバトンパフォーマンスですよ。すごい数のデコレーションが集まってしまいましたね。せっかくですし、ライトさんも着飾ってみては。あんな風に。あのセンスを超える自信はないな。こんなにギャラリーが集まりました。お姉さんのおかげです。だいぶ悩んでいるらしいな。ああ、なんですか。俺が悩んでるって、もしかして心が読めますか。独り言が聞こえただけだ。俺口に出してました。誰にも悩みを話せなくて悶々としてたから、口が勝手に言っちゃったのかも。一人で抱え込むのは辛いな。聞いてほしいなら聞こうか。本当ですか。ああ、でも内緒ですよ。あなたバトンガールのキャンディちゃんとお友達ですよね。俺あの子のこと人気者になる前からファンで、ずっと見守ってたんです。バトンを頑張ってる彼女の笑顔を見ると、なんだか俺も元気になって、ズバッと言うと恋しちゃったんです。それで気持ちを伝えようと思ったんです。伝えればいいじゃないか。だって断られるかもだし、迷惑だって嫌われたりしたら、こうやって物陰から見守ることもできなくなるし。でもこのままじゃいけないとは思うんです。で、贈り物をしようと考えました。気持ちを伝えるその時に一緒にプレゼントを渡したいんです。おしゃれな彼女にこのユスなんで今一番流行っているデコレーションを贈ろうかと。ちゃんと計画があるじゃないか。迷わず実行すればいい。ところがそのデコレーション、人気がありすぎて開店直後に行かないとすぐに売り切れちゃうんです。その時間俺はいつも仕事があって無理だし。あれが手に入れば告白する勇気を出せるのに。仕方ない、私が買ってきてやろう。いいんですか。それなら俺も勇気を振り絞りますよ。これそのお店のチラシです。よろしくお願いします。ちゃんとプレゼント用に包んでもらってくださいね。ライトさん、あの二人に親切ですね。普段は不親切だと言いたいのか。まあ、あの二人が気になるというか、なぜか放っておけないんだ。恋する、例のあれ買えましたか。開店直後に行かないとまず買えないって話ですよ。よくある話だと思うんですけど。なるほど、お前は慣れているんだな。過去にいろいろあったらしいな。さあどうでしょう。そういう記憶は神様に隠されてしまいました。さてと、彼に頼まれたデコレーションですが、有毛のエリアにある店で扱ってます。すぐ売り切れてしまうそうですから、開店時間を狙って行ってみましょう。妙に我は見いらっしゃ。またよろしくね。花火はこの町にぴったりだよな。花火職人が店を出すらしいぜ。またいつか豪華な演劇が見れる日を楽しみにしていますよ。
Thank you.